使用に耐えられずエンストします。鈴木の彼方、こんにちは。自動車整備資格保持 YouTube で一番リコールの解説をしている鈴木の彼方です。今回は11月の9日にスバルさんのレヴォーグなどからリコールが出ていますので、こちらについて解説を行っていきます。本動画はあまり車のことがわからないという方、つまり一般的なドライバーを対象に作成しています。内容がわかりやすいと思っていただけましたら、高評価とチャンネル登録をよろしくお願いします。 YouTube 君がより多くの人に拡散してくれるようになりますんでね。それでは解説に移っていきます。まずは不具合内容です。今回問題なのは EGR の圧力センサー。車の中には排ガスの一部をエンジンに戻し、ガソリンを燃やすために使い回す EGR 排気ガス再循環装置をつけたものがあります。この EGR 何がすごいかというと、有害な排ガスの燃え残りがなくなったり、エンジンの温度上昇を抑えたり、燃費が良くなったりと、めちゃくちゃいいことばっかり起きます。ところがこの EGR を制御しているセンサーの耐久性が足りず、排ガスの温度と有毒ガスの酸化作用でどんどん腐っていってしまいます。そうするとセンサーが壊れてしまい、エンジンの出力に異常発生、警告灯が点灯したり加速不良が発生、最悪エンジンが始動不能になり全く動けなくなるので、今回のリコールになっています。改善内容はこのダメな部品の交換、そして制御プログラムの書き換えですね。対象車種はスバルさんのレヴォーグフォレスターレガシー。2020年10月21日から2023年10月11日までに製造された95,484台が対象となっています。今回の解説いかがだったでしょうか。 EGR 自体は既存の技術ですが、どうしても排ガスへの腐食対策が必要になってきます。開発の方、十分に注意して作ってくださいね。今回の解説はこちらで以上になります。繰り返しになりますが、分かりやすいと思っていただけましたら、高評価とチャンネル登録をよろしくお願いします。さて次回は同じくスバルさんのリコールについての解説になります。ご視聴いただきありがとうございました。また次回お会いしましょう。